ゴルファー一人一人のスイングに合わせて最適なクラブをご提案するミズノパフォーマンスフィッティングシステム。このシステムはシャフトオプティマイザー 3D という計測器を使って 1,2,3 たった3球打つだけであなたにぴったりなクラブがすぐに見つかります。教えてミズノスイング DNA、 平井さん今月もよろしくお願いします。今回もエスポートミズノさんにご来店するゲストは前回と同じ原口あきまささんだよね、アミちゃん。そしてゲストは高田純次さんです。え、高田純次さん違うでしょ、誰なの。どうもジョニーデップです。いやジョニーデップじゃないし、彫りが深くないじゃない。すいません。原口あきまさです。よろしくお願いします。前回いかがでしたか。いやもう本当に僕のゴルフ人生が変わりそうな、うん、これからまた楽しくなっていきそうな。いいですね、はい、今回はドライバーとボール編ですが、お悩みの方は。ドライバーがやっぱもう1打目じゃないですか、はい、ね、朝おはようございますから、うん、さあ行きましょう、うん、一発目、はい、右行くんすよ。右ですか、お悩みは。もうお悩みは右ですね。ぜひね、それをね解消してね、はい、距離アップにつなげていきたいなというふうにドライバーを思っております、はい、ということでまずはマイクラブで現状の球筋をチェック。まず打っていただいた感じだと、まあ、これもアイアン同様ちょっと右行きやすいというのと、はい、ちょっと高さも出てないかなというのがありますので、まあ、シャフトオプティマイザー 3D で3球をね測定しましたけれども、はい、これで推奨ドライバーとボールがこの後出てますので、うん、はい、ヘッドスピードのイメージ、はい、換算値からいくと 43.8 です。一般男性の平均40ですので、やっぱり早いですね、はいはい、これぐらいは原口さん振っていただけるかなというデータが出てます。でシャフトのしなりの部分は少し平均値よりも少なめのところが出ております。そこからいきますとね、まずフレックスのゾーン、はい、ドライバーの場合は S でいっていただいても問題ないかな。3球のデータから推奨のロフトまで出ております。一応推奨ロフトは 9.5 という形で出ておりますので、うん、まずこの推奨ロフト通りで打っていただいて、球の上がりその辺も見ていきながらちょっとやってみたいと思います。わかりました、はい、推奨ドライバー発表。おいしょ。それでは平井さんお願いします。はい、ご用意をさせていただくモデルはミズノプロのモデル E と、はあ、はい、ミズノプロに新たなドライバーが登場。日本のゴルファー向けの優しく捕まえられるスクエアストライクデザインと、禁断の高所属素材ベータチタンから誕生したミズノ史上最高反発ドライバー、ミズノプロモデル E モデル S、 全国のミズノゴルフカスタムフィッティングショップで発売中。これ好き、このドライバー。うん、さっきより上がるね。でも、うん、そうですね、さっきよりか上がったね。どうこれ、うん、球の高さ今出ましたね。高さは出ましたね、はい、ボールいくらか上がるようになったんですけど、うん、もうちょっと捕まえたいですよね。そうね、そうですね、上がるようにはなったね。そうそうだいぶ、はい、なのでちょっとシャフトを他のに変えてみましょう、うん、ということで推奨クラブ2本目。続きましては、まあ、最初のクラブがちょっとね捕まりづらかったかな、上がりづらかったかなというのがありましたので、はい、それを解消するクラブをね、はい、次に打っていただきたいと思います、はい、よろしくお願いします。推奨クラブ2本目のスペックはこうなっています。うん、うん、ほらちょっと、ね、軽いフェード気味、うん、ほら、うん、おお、まあちょっと先は低いけど、まあまあ曲がりはね、ちょっと収まってきたかな。収まってきたね、うんうん、ナイス、どうや、あ、ナイス、おー、ナイス、これや、うん、ナイスボール、あー、いった、
ああ、行ったね。ナイスボールですね。めちゃめちゃ良かった。良かったですね。めちゃめちゃ良かったですよ。少し方向性が良くなってるよっていうところですね。確かに。右行く度合いがちょっと抑えられたかなっていうところ。はい、それからこれね、軸からのブレードはいいっていう感じなんですけど、最初のやつは右に28、半分になってます。本当だ。ね、でトータルの距離がまあ若干ですけど、2番目に打っていただいた方が飛んでるよという形ですね、それから一番違うのは打ち出し角、ボールの高さ、最初に打っていただいたのは10度ぐらい、うわ今打っていただいたのは16度なんですね。なので見て分かりました。見て分かりましたね。なのでまあマイグラブと比較すると、まずその高さと右行く度合いはちょっと抑えられたかなっていう感じで、これはすごいですよ、そうですね、いいクラブが見つかりましたよね、稲川淳二さん。いやー素敵だな、素敵だな。いや今まではね、ドライバー打つ時に怖いな怖いな、助けて助けて持ち合ったんですけど、これでもう安心ですね。さあ続いては推奨ボールの発表です。はい、バツッと切るんじゃないモノマネを。3球打っていただいた、データからですね、まあ、ドライバーの高さを算出している、それから振っていただくね、ドライバーのヘッドスピードのポジションからピンクの円のところが推奨ボールということで、 RB のツアーっていうボールになります。これはツアー系のボールです。はい、私どもの、独自のリンプル構造っていうのがあって、強い球で飛ばせると、先ほど打っていただいたデータよりももっと先へ行ってくれるであろうボールになります。僕にぴったりですもんね。あれ、ほらちょっと捕まりましたね、今ね、捕まったね、球の高さもちょっと出ます、捕まったよ。うん、おー、ナイス、あー、いいですね、軽く振ったよ、はい、わー、軽く振ったのには飛びましたね。そうですね、ちょっとボール変えてみていかがでしたか。いや、そんな力入れてないですけど、うん、飛びましたね。そうですね、打っていただいて、平均の飛距離でいくと5ヤードアップ、ほー、そんなに、うんうん、安定した飛距離は出せてると、それで5ヤードアップという形になりますね。これはいいよ、すごいよ、はい、アイアンで3球しか打ってないですよ。そうですね、うん、3球打つだけで最適なシャフトとヘッドが全てわかるミズノパフォーマンスフィッティングは全国のミズノ GCF ショップで受けられます。詳しくはホームページをご覧ください。どうでしたか、極楽とんぼの加藤さん。正直3球打って3球しか打ってなくて、この今の状況当たり前じゃねえからな。ありがとうございました。